から2枚持ってきましたが、こんなもん聞かされても困る。ドン天の下、ウォーターメロン三部作をどこに入れるか。ワンピースに着替えて、前髪揃えて、吐きそうなくらい緊張しながら、さよならは別れの言葉だ。再び会うときはザクザクするから胸がそれ以上出てこないでください。私の夢に、ドン天の下、切り崩された山の中で公衆電話に10円玉落としながら、ドン天の下、夜更けにぼんやりと発光するテレビの向こうを見つめながら、ドン天の下、遺書を書くことをとりあえず想像しながら、ドン天の下、あったはずのものがないと不安になりながら、ドン天の下、恋を知った春の日がまたやってきたよママ。ドン天の下、この夕明かりが消えてしまう前に、ドン天の下、振り向いたあの子の手に、ママのハンバーグ、パパのブランニューバーグ。ドン天の下、地震の規模を示すマグニチュードは 6.6、 ある土地の震度は3、この地震によって津波の心配は。ドン天の下、残酷で残酷で残酷で綺麗な、ドン天の下、サンドイッチだって放っておけば水になるんだよ。ドン天の下、君とあのテープレコーダー。ドン天の下、今日も一日いっぱい。ドン天の下、今日も一日一回。ドン天の下、あの美しい人の本当の幸せ、本当の幸せを祈りながら、ドン天の下、ほうれん草を茹でる、ほうれん草を茹でない。ドン天の下、ゆで卵を作る、ゆで卵を作らない。ドン天の下、グラタンを焼く、グラタンを焼かない。ドン天の下、青梅街道沿いのヒューレットパッカードとドコモビルの中間に巻き起こるビル風に、ドン天の下、飛ばされそうになりながら、ドン天の下、ペラクティ城っていうのありまっか。はい、ございます。18畳と36畳、どっちがよろしいでござんすか。ドン天の下、その時誰か隣にいても、隣に誰もいなくても、ドン天の下、その時私がどこにいても、あなたが誰とどこにいても、ドン天の下、言われて嬉しかった言葉、いや、表情、いや、知ってる、ちゅう感覚。ドン天の下、この夕明かりが消えてしまう前に、ドン天の下、思いの丈、いくらブログに書き綴ってみても、ドン天の下、言葉によって救われる、そんな明日はやってこねえ。ドン天の下、朗読は話芸じゃねえ。ドン天の下、詩は文芸じゃねえ。ドン天の下、まだまだだな笹だ。ドン天の下、まだまだだなジュテーム。ドン天の下、あの小麦アレルギーの本当の幸せ、本当の幸せを祈りながら、ドン天の下、ほうれん草を茹でる、ほうれん草を茹でない、どっちにしようか、卵を使うのか使わないのか。ドン天の下、グラタンを焼く、ドン天の下、グラタンを焼かない、ドン天の下、マカロニは入れない、ドン天の下、アレルギーだから、ドン天の下、没交渉ハイブリッド、ドン天の下、無関係な混合物、千葉、東京。ドン天の下、10月がやってくる、ドン天の下、君が生まれる、ドン天の下、言葉によって救われる、そんな明日がドン天の下やってくるやってくるだろう。もういいね。暗闇を旅する、ウィリアム・スタッフォード。暗闇を旅していると、鹿が死んでいた、ウィルソン川沿いの道端で。死んだ動物は処理するべきだ。道幅は狭い。万が一車が死体を避けきれなければ、人間の死体が生まれるだろう。テールランプを頼りに前の車の後ろにたどり着き、殺されたばかりの鹿の死体のそばに立った。すでに硬直していて冷たくなっていた。私は
鹿を、私は鹿を引きずっていった。鹿の腹は大きかった。指で触ってみて理由が分かった。腹の中に小鹿がいるのだ。生きていてじっと待っている。だが生まれることはもはやない。山道の脇で私はためらった。ライトは力が弱まっていた。出発しなければならない。ボンネットの下では絶え間なくエンジンが音を立てていた。私は立っていた。排気ガスの中でガスは暖かく、ライトの色に赤く染まっていた。私は考えた。私たちみんなのために。周りで荒野がじっと聞いていた。それから私は鹿を谷底に突き落とした。こんなもん聞かされても困る。どうもありがとう。